パイダイマンと申します。本日はですね、このね、ペロゴ会長が開いてくれた M ホクラブのトーナメントに参加しています。でね、トーナメント人数は見ての通り、このね、ここから情報というところをしたらね、残り人数とか参加人数分かるんですけど、24人参加して残り12人なんで、動画撮ろうと思って回しました。でね、ペロコ会長からオールイン先飛んできて、ももちね、クイーンズやったんでオールインしたんですよ。で、もう一人おったんですけど、会長からね、クローバーのキングとクローバーの10やったかな。で、ボードにね、最初3枚速攻クローバー落ちてオールイン対決負けるっていうね、クイーンズが勝てないっていうか、速攻で初手の3枚フロップ3枚クローバーはマジエグかった。さすがは会長っていうね、強さを見せつけられて、チップすらね、追い抜かれたんですよ。会長を飲み込もうと思ったら逆にね、超復活させてしまって、うん、強い。言い方を悪く言うと、しぶといっすね会長っていうところやね。でもうそろそろファイナルテーブルになると思うんですけどね、なかなか削れないんでね、あと2人が。こっちでね、まあ飛びそうな2人はね、いるから、まあ時間の問題かな。この2人が復活。ああ、言っとけば2ペアやったんや。いやー、行きたかったけど、難しいなぁ。どうなることか。まあここまで来たらね、頂点に立ちたいんでね。うわぁ、これもうね、きつすぎんねんて。このね、化け物率いるところで、ほんまにね、一回判断ミスったらね、大量損失なんでね、本当に難しい。で、このね、エビルンルンか、アヒルンルンか。お、いいのいったね。いいオールインやね。これね、この二人はね、こっちは強いわ。こっちはね、本当にまた始めたばっかりっていうかね、強いんか弱いんかわかんないんですけど、このアヒルンルンさん、マジで、ずっと残ってんのよ。最初すぐ飛ぶかなと思ったけど。きついな。ゲリピーさんはフォローしてます。ウィング、アイ、A さん、お、やった。で、ペロコ会長もツイッターフォローしてます。アヒルンルンさんは全くわかんない。アプロ11号さんも全くわかんないですね。で、この方もタッキーさんなんかな。なんかわからんけど。いやー、4800打ってくんのか。アヒルンルンチップ少ないからちょっと積極的になってるのわかんねんけどな。いやいや、そんな人数おったらきつい。いやー、もうちょっとで人減ると思うねんけどな。まだ減らない。フラッシュが可能性ついた。フラッシュ最強、その次ストレート、ワンペアね。難しいところよね。いやー、これ行きたいなー。誰も来へんかったら行こう。これは行こう。お、行きますか。オールインぶち込んでくるのだけはやめて。よし、1対1やったらなんとかなる。カモン！いやー。スペードもう1はペロリ。そっちじゃねえ。めちゃきついなー。持ってそうやんなー、これ相手。いや、これきついで。打ってこられたらめっちゃきつい。お、これはね、チェックで回しましょうか。おーね、ああってめっちゃやばい。やったーって言っとこう。これは行ったら怖いんすよ。行きたいけどさ。いかんっぽいな。レイズしとけばよかったか。いやー、まあまあね。難しいんすよね。まあまあ、後ろ少なかったからとはいえ。これでレイズしてて、チップ取れたとしてもなんすよ。ほんまに。カウンター来たとき、心もとなさすぎる。
これはまだいけそうやけど、前が動くかどうかよね。うわあ、一番やらしいことしてきたな。一番やらしいねこれ。この戦略取られると無念。うわあ、クローバー出んかったら。ああ、でもストレートついた。怖いな。これはクイーンか天落ちたらさらに恐怖やからな。ああ、勝ってたかなこれ。これは言ってたら勝ってたか。まあストレートだけはね、ほんまに持ってるかっていうところで。打った。お、打ったってことはワンペアツーペアやね。ストレートはないね。うわ、言ってたら負けてた。あぶねえ、マジであぶねえ。怖え。お、ファイナルテーブルです。しかもファイナルテーブル初手で最高のカード来た。これはおもろいね。どうなるか。初手で打てるのはありがたい。どうしようか。34万って持ちすぎじゃね。えぐすぎやろ。チップ量、あー、してほしい。コールしてほしい。いやー、チップリが圧倒的すぎるね。打ってこい打ってこい。お、打ってきた。オッケー、お願いします。おもろいことなってくれ。おもろいことに打ってこられたら怖いけど、打ってくんねや。これを、いやー、どうしようか。打ってくんねや。勝ってるハンドがあんまりないんすよね。いやー、自分の前半やけどね、これはちょっと我慢しとこうか。後々のことを考えて。本当は行くべきやねんけどね、本当は。ただここまで残ってる人でね、いらんことする人は少ないと思うんでね。チップ量的にはね、ちょっと超真ん中らへんというか、下か、まだ下から、てか本場5番、6番目ね。あとは紹介だけしとこうか。 ADP さん知ってるというかフォロワーです。ウィングさんようわからん。ペロコ会長もフォロワーです。アヒロンルンさん全く知りません。トトカさん、トトカさん全く知らない。千葉県アポロ11号さん全くまだわかんないっす。タッキーさん大阪やねんな。一緒やねんな。死にちろさんいつも出てくるけどほんまに強いんやんね。死にちろってどういう意味かわからへんから知ってる人に教えてほしいねんな。朝食にはうどんを、リップには6ビビを、ブラフならオールインよ。ブラフならオールイン。ちょっと暑すぎるんで扇風機回します。いやー、さっきのエースクイーンマジでなー難しかったなー。でもポケットペアには負けてるし、銃持ってたら確実に KO されるしね。すげえすげえ悩ましいとこやねんなー。いやー、まあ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 ねえ、頑張ってねえ、上位に入りたい。ほんまにここね、あの今日開いてくれたペロック会長が読んだだけあってね、みんな化け物なんですよ。ほんま全員あのえぐい繊維切ってる人ほとんどやからね。えぐい上位陣といっても、ま、過言ではないね。ええぐいえぐい。このアヒルンルンさんだけやで。アヒルンルンさん以外みんなエグいって順位。順位エグい。まあ、もう、まあ、ももちもね、ようやく900位台に入り込んで。いやー、生きてーけど、生きてーけど。そんなに打てん。全員フォンドしろ、全員フォンドしろ。おっしゃ、1対1やったらなんとかなる。ヨナズンエクスプロージョン。超微妙。9来たら超チャンス。9来たらね。9来てくれ。ダイヤが9。微妙。まあ相手が打ってくれてもいいよ。打ってくれてもいいよ。
打ってくれてもこれはね、コール対象なんでね。相手が何を持ってレイズしたのか全く謎やけど。ここでオールインするのもね、一つ考えようではあるんだけど、呼びます。呼べたけど超怖いね。これは餌巻きの意味を踏まえて。これでオールイン返されたら、すっごい迷う。打てへんと思うねんけどな。お、コール式だ。それでヨールコールしてきてくれるとはね、ありがたい。よし、これでチップが増えました。やったー、なのー超チャンス来い。きつい、このメンツ相手にこのハンドでは無理だ。オールイン飛んでくんねんで、3万の死ぬて。いったらおもろい。あー、だわな。いやー、誰が勝つかは全く分かりません。まだまだ、まあ、右下の2人はね、かなり苦しいけどね。うん、超チャンス来い。ここで引いたら最高なんですよ。超微妙、超微妙、超微妙。優しめやったらコールやね、これ。7500が普通やもんね。これ行くしかないな、7500。いやー、もう1回行くか、もう。さあ、来てくれるなら。おー、来た来たっていうことは超ピンチ。めっちゃ不利やと思う。おーしょ、キープ、ザ・ワールド、時を止まれ。おーしょ、キープキープキープ、負けようがない。最高です。よいしょ、めっちゃでかい。ナイスオールイン、マジで超ギリ。相手も決してね、悪いプレイじゃない。ももちの運ダブル S の前に沈んだだけのことなのだよ。なんでここで黒子のバスケの緑マン。いやー、これいったらオールイン返ってくるよね。ああ、よかった、さっき打ってくれて。それじゃあもう私は素直に降りましょう。さあどうなる。絶対中立。うわー、さっきと一緒に似たようなもん。2引いたらおもろい。これ2引いたらおもろい。ああ、え、フラッシュ引かれたら逆転は無理。勝負勝負。残りが8名。いやー、生きてーけど、このメンツじゃきついって。全員フォールドやったらレイズ、全員フォール。いやー、打ってきた。いやー、迷いどころやな。1人やったらまだええねんけど、2人3人になったら怖い。うわー、1対1やった行ったら行きたいなあ。オールイン飛んでくんねやしな。行こうか。オールイン飛んでくるやろ。これ我慢できたらすごいけどな。我慢する。うん、ですよね。さすがに飛ばすよね。え、ここまでは想定内。あとはちゃんと引けるかどうか。引きます。引いたね。ここでオールイン。お、来たね。ナイスナイスフォールド。オーケー、ザ・ワールド、時を止まれ。2枚やばいのがある。来んなよ、時を。なんでやねん、来んなよ来んなよ来んなよ2枚やばいのあるって。エースと10人やったからな今もうザ・ワールドって言ったのに、時を止まれってちゃんと言ったのに、舐めやがって、あの野郎。ウイングの野郎めとか言って、これ女の子みたいやから、ちょっとあんまり悪く言うのよくないっすよね。ごめんね。いやー、引かれたのがね、ナイスやね。まあまあ、軽傷でよかったよね。ていうか、今もって今、チップリーナンバー2やん。全然そこを意識してなかったわ。いやー、だからね、ルーツ大阪ね、2日後行くわけなんですが、こういうプレーをね、しないとね、うん。あとは自分の特殊能力をね、生かして勝たなければ。これはきつい。
いやー、今日はね、久しぶりというかね、眠くないんですよね。やっぱ全員バケモンやから、なんやろ。下手な打ったらね、散ってしまうの分かりきってるから、目が冴えてます。いつも通り横になりながら打ってるんですが。ね、やっぱ強い敵と戦うって、すごい刺激になるっていうことを痛感します。いやー、なんとかね、20万ポイントに最初にね、追いつきたい。あと、新一郎さんを誰が沈めるのかっていうところでね。これは一等間とね、オールイン飛んできたらちょっと怖いけど。打ってきてくれてもいいねんけどね、打ってきよった。いやー、打ってきたかー。なんか嫌な予感すんねんなー。いや、やめとこう。なんか嫌な予感したんで。嫌な予感したんで。ただ、鬼、ストレス溜まるスタンプだけは使いましょう。このガキめ。ああ、それは素晴らしい。それはそんだけ打ちますよね。来たね。さて、彼が本当に強いかどうかっていうところが。彼来るなよ、新一郎は来るなよ。新一郎は来るなよ、マジで。来たらめっちゃ悩まされんねんて。来んなよ。オーケー。とどめを刺しましょうか。オールイン。ユナゾンエクスプロージョン。キープ。さあ、出てこい。我が最強のカード。よし。キープ。キープでいいからね。もう何もしなくていい。キープ。あなたはキープ。キープ。おいしょ。よいしょ。2枚とも出るとは、さすが運ダブルエース。並大抵には負けません。負けないの。って言っといたろ。さて、残すはあと6匹。倒しきる。そしてペロコ会長、ちゃんと残ってんのがすごいわ。ね。プリフルオールインは、ようやく流れが来たかな。最初の方をボコボコにやられてたからね。プリフローオールイン。ほんまに。このね、52枚使うトランプゲーム。おっと、連続で。レイズしてきたらオールイン返す。お、10万超え対決でいきますか。さっきこのね、トトカ選手にはね、チップ取られたんでね。行くしかないっすね。行ってこい、我が力。さあ、降りるやろ。おお、さすがですね。さすがだね。さて、チップはすべていただいていくって言いたいね。きつい。これはきつい。無理無理無理。1万2000。まあまあ3倍やもんね。今もうこの時点でね、最初に払うチップ額がエグすぎるから3倍がめちゃでかく見えるけど、3倍やからね、普通の100、200の時の600が今これやからね。これは手が出ないっすね。結構よーは怖い。会長。あ とで掛け狂い見ようかな。掛け狂いドラマ見たくなってきた。これ久しぶりに来たな、最弱ハンド。久しぶりに来たっていうか、今日一回見ちゃう、こんだけ。やっぱ運ダブル S やからね、この運ダブル S の継続率が高すぎるっていうかね。まあ、それも踏まえて自分のね、実力にね、なるゲームがポーカーなんでね。平均的な運ダブル S はね、誰も持っていないというか、ももちが一番、飼い慣らしている。おお、今日毎班、この毎班でさ、今日ずっと辛い思いしてるから、ここで来たっていうことは味方になってくれると思うねんな。会長、オールイン飛んできた、行くよ。お、ようやく久しぶりに。カモン。違う。ここで撃ったらな、
バレちゃうんですよね、自分のハンドが。1万6000打ってくんの嫌やな。でもホールしとくしかないか。いいハンド引いたね。これで相手がね、コールできへんと思うねんけどな。レイズしてきたらすごい。これレイズしてきたらマジですごい。超スキル超発、スキル超発。マジオールインくるん、オールインくるん。ストレートも狙ってたか、ストレートも狙ってたか。やったー、すべてがももちの思うがままこれはもうギャグやで。ももち劇場やからな今。ようやくねチップもちゃんと増えてきた。でこれでまたねレベルが上がるからね、次レベル16に上がります。でまあ見ての通り、まあそのままやからね、残り22人中7人で13万持ってたら平均と、13万ね。うん、もう会長オールインいった。8万のオールイン飲み込むやん、えぐい。絶対中立、えぐい。10万の、まだ10万乗らへん、ギリギリ乗らへん。会長じりじりと増やしてるんですよね、チップを。ロイヤルフラッシュ、さすが会長。これはおもろいの来たね。どうしようかな、全員ももちよりチップ下やからな。いやでも調子のあんとこ、オールイン飛んできたら行きたい、オールイン飛んできたら行きたいよ、オールイン飛んできたら行きたいよ。あなただけはなしで、あなただけはなしで、あなただけはなしやで、マジで。あなただけはなしやからね、ほんまに。怖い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 。いやーまあまあここでねこれを打っとくんですよ。さすがだねー。新一郎選手を射程圏内に桃地だけが捉えている。きつい。こんなんでいったら確実に散ります。1万ってちょうどいい額やね、この現状ね。やっぱ3倍打つと打ちすぎなのかな。うおー、7持ってた。10やったら最高やったけど、これ10落ちたら最高すぎるやん。これクローバーの10以外の他の10やったら、おっとフラッシュドローか、ストレート完成してたかね。ブラフでも刺さるね。ストレートも ないし、フラッシュもないんやったら今のはコールできへんからね。全員フォールドしろ、全員フォールドして、全員フォールド、全員フォールド、全員フォールド、フォールドで得て、フォールドで得て。1万コールしかないか。ヨナズンエクスプローション、いろんな意味で。くー先打ちの特権、めっちゃ打ち返したいけどね。ほんまに持ってんのかっていうと持ってないと思うからな。スキル挑発は使っとこう。いやー私に文句言うってわけやるじゃない、今のは良かったよなふざけんなよ豚どもー怖っ。いやー無理でーす。夢見て夢見も取っとけばよかったって思うよね。ふざけんなよ豚どもってマジエグいで現実で使うこと、使える言葉じゃないからね。アニメドラマで使える言葉よね。ふざけんなよ豚ども、最高の言葉やね。ある意味ね、アイドルがこの言葉ぶちまけたらファンビビるでまあその点ね、ヨモツキルナ、ももちが使ってるこのキャラはね、愛嬌というかね、超ロリ枠なんでね、何言っても許されると思う
ね、あのロリ幼女キャラは一遍死んでみるを言ってもね罪にならないからね、うん、地獄少女コラボしそうやね、せえへんのかな。地獄少女コラボある意味あってほしいね、おもろそう。今たまたま思いついた、ひらめいただけやけどね、地獄少女コラボ来そうな気がする、まあ、その前に一番コラボ来てほしいのはコードギアスやけどね。コードギアス来たらもうトランプも絶対2個以上取らなあかんし、絶対にキャラクターねのボイスもほぼフルボイス取りたいね。ルルーシュしかはないな。スタークもいいキャラしてるけどルルーシュが名言多すぎるからな、うん、ルルーシュ以外やったら誰使いたい。カレン、カレン、うん、でもルルーシュがすごすぎるな。ジェレミアとかも出てくるか。でもいやでもルルーシュ劇場やもんな。だって打っていいのは打たれる覚悟のあるやつだけだとか、このさスタンプであったら最高やもんね。いやーコードギアスコラボも素晴らしいよね、うん、今言ったこの地獄少女とコードギアスはマジで早くコラボ現実になってほしいね。まああと何がコラボしてほしいかっていうところか。まあ何でもしてほしいって思うけど、まあアニメ化してないから無理なんですけど、悪魔ゲームかな。漫画で悪魔ゲームってあるんですけど、今日ねあの快活クラブのカラオケに行ってきたんで、あの、うん、ストレッチちゃんと揃ってるやん。相手が打ってくるの待ってたか。あのあれなんです、カラオケ歌いつつあの悪魔ゲームをちょろちょろんと見返しててね、うん、でやっぱりね悪魔ゲームは本当に面白いんでね、全22巻しかないのでね、見たことない方ぜひね悪魔ゲーム見てください。頭良くなると思います。てかポーカーも上手くなると思います。あとはライアーゲーム書いてる人の無敵の人とかいうね麻雀のやつもおもろいです。 M の人っていうやつね、 M イコール無敵っていう意味なんですけど、うわー一番微妙なハンド来たな。耐えます。行ってもいいねんけどな。あー行ったけばよかったパターンじゃないんや。撃つんだ。新一郎さんが全く参加しないね。現状を維持し続ける。トトかいつか桃地が最強ハンド来たら飲み込むぜ。カモンブルーアイズ絶対違う遊戯王的なノリできたよね。俺のターンドロー。ああ遊戯王コラボもしてほしいってことやね、これね。会長めっちゃオールインするやん。もうほんま強いんか。 S ハイで全部いってない。さすがにいかんよね。行ったらおもろいで、これ行ったらおもろいで。飛ばへんからな。行くこれ行ったらおもろいよ。いかんのかーい。いかんよね、うん、さすがだね。おっと待てやい、ここで落ちるんはひどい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 。まだいける、まだ録画できてる。早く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 今早く行ってくれ早く行ってくれ。まだも、ももちのターンまだ来てないことを祈る。マジで頼むで。マジでマジでちょっと待って、間に合ってくれ間に合ってくれ間に合ってくれ。何が来たかわからんけど、あらまあウォールイン無理ですね。追いついたけどちょっと打たないでおこうかな。さてさてウォールイン合戦が発動するね。そういう時間帯になってまいりました。まあ1回でね2万チップぐらいねキープできるからオールインは間違いじゃないもんね。うわーきつい。オールイン合戦が始まるとねもうチップ量なんか関係ないんですよね。1万5000。新一郎は
動かない。うどんは動いてほしいねんけどな。お、初めて考える。いかんのかーい、いかんのかーい。11、12最強やで。スペード2枚か。お、スペードもない。お互い打ったもん勝ちの度胸試しっていうところなんかな。うん、いいね。先手で打てるはでかいよね。おっと、全く関係なさそう。ハイカード勝負やね、これ。ちゃんと10か9ヒットしてたらおもろい。うわー、声コールしづら。うん。これは打ったもん勝ちっていうかね、ポジション、さっき打てる。有利、優位性。いやいや、ほんまかい。ほんまかい。チップなくてもね、威圧はできるからね。マジでこのメンツは強すぎるて。なんでももちここ残れてんねん2ヶ月前やったらこんな状況ながらねえ、いけてないぞ。謎に成長だが、確信めいた成長部分もあるんでね。いやさあ、果たして1位の頂点は誰の手に。ヘッズアップになったら絶対負けたくない。ヘッズアップになったら絶対負けたくない。もう一回言うわ。ヘッズアップだったら絶対負けたくない。ヘッズアップ無敗にねしたい。本当にチップ量に差がありすぎたらきついけどさ、チップ量ほぼ一緒やったらヘッズアップで一生負けたくないわ。無敗でいきたい。もうもはやルーツ大阪に関してはマジで無敗でいきたい。うん、ヘッズアップね。15番のホールイン、これ何を持ってたコールできんねんって話やで。相手ポケットペアかエースハイしかないわけやから、それを凌駕できるだけをうどんが持ってるんやったらいけるからな。いかんのかーいいかんのかい。カモン。いや超微妙、いや超微妙、えマジで微妙。何これ、打ってきそう。おお、やった、ラッキー。さすがだねって言っとこう。さすがだねって。いや、ナザナエクスプローチョン。それは無理、これは無理です。死にます。こんなハンドで行った日にはサイコロ師匠にお尻ペンペンされるわ。てかサイコロ師匠が入っててくれてもいいもんやのに、サイコロ師匠おらんかったな。あんまりこういう M クラブには興味ないんかな。聞こう、今度聞こう。え、サイコロ師匠 M クラブのトーナメは参加しないんですかって聞こう。2回目の最弱ハンド。だから来たことは受け入れて。え、マジでやったラッキーすぎる。さあブルーアイズ来い、俺のターン、ドロー。ブルーアイズというには井戸しかブルーではない。これは1対1になったらどうしようかな。うわー、コール一番やらしいな。コールできへんなこれ。いやー、いやー、コールしたいねんけどな、コールしたいねんけどな。おっと、私に文句言うってわけ。ブラフです、無理です。行ったらおもろいで。1対1や、いかんのかーい素直ですねアポロさん。さあカモン。うわー、微妙微妙。いやー、打ったらえぐいの返ってきそうな気すんねんけど。
会長オールインやめてな。おっと、やったさて、チップリまであとわずか。だからチップリになることがね、目的ではないんでね。うわ、ダイヤに好かれすぎじゃない？さっきからダイヤ連発やん。いやでもこれいったら死ぬ。これはきつい。これは打て、おっと、初めて動いたね。チップリが。待ちわびた最強ハンド来たか？怖すぎるね。怖すぎるね。これは怖すぎる。誰も相手してくれへん。そりゃね、ずっと入ってへんかった人が、レイズ来たら絶対強いしかないやん。怖すぎるわ。さすがにそれをね、受け止められるようなハンドではなかったっす。チップ差が、今打ったおかげというか、チップ離されたな。オールインしちゃえ、オールインしちゃえ。お、いいね。久しぶりに三つどもえ。オールインかます？うん、でもあれ降りんの、うん、行くよね、さすがに行くよね。おお、まあいい勝負。どうなりますか。おおおお、関係ない。おっと、フラッシュはついた。あとジャックキングだけ。それ以外は S10 が勝っちゃう。キング出たー。さあ人数が減りました。残りももちを入れて7人。さてさて、きつい。うん、ダブル S 今ちょっと休憩中やねん。えぐい。チップリカーのレイズ、これはコールできるか。これでも強いからこそレイズしたいもんな。うおー、大人危険を察知したか。なんやったんやろね。すげえ気になる。レイズ返せるっていうことはもうね、最強ハンド付近じゃないとありえへんもんね。いや、一人ぐらい相手してよ。一人ぐらい相手してよ。オールインかましてくんの？おー、さすがだねーって言ったと。ユナザンエクスプローション。お、おもろいの来たね。オールイン飛んできた。行きますか。あら、オールイン来たら行くよ。オールイン来たら行くよ。オールイン来たら行くよ。おお、さすがだね。オールイン来たらもう今のは言ってたからね。ユナザンエクスプローション、ドロー。きつい。どう考えてもきつい。打て打て。いや、マジ1対1はきつい。1対1は打ちたかったんけど。きつい。打ってもよかったんけどな。ちょっときついな。打ち返された時がお手上げやもんね。1対1は行きたいねんけどな。1対1は超迷うじゃないですかこれ。よいしょ、打ってきたら。いやー、打ってくんの会長。でもね、これでね、コールしないのが桃地になったんですよ。今までやった絶対にコールやったんですよ、これ。ただね、怖い。さすがだねーって褒めといたらいいでしょ、会長を褒めといたら。いずれ飲み込ませていただくわ、って会長のセリフや。いやー、睡魔ないね今日。睡魔ないわ、めっちゃ頭使ってる。あとユニバも行きたいんすよ。ユニバマジで年パス持ってるだけで月日が過ぎていってるよ。ユニバ行きてー。
ほんまに。夏が終わったしね、涼しくなってきたから行きたいんすよ。今が一番行き時やねん。ハロウィンでクソほど人多いやろうけど。ハロウィンね。今年、南のハロウィン行きたいと思ってんねん今日な。休みやったらやけど。もうね、過去のね、写真しか残ってないからね、最高のハロウィンの南のね、エピソードもあるからね。まあ、肉体が最強やったからね、受けも最強やったんですけどね。ももちの体を見たらみんな笑うかやばいしか言わへんかったから。あれはね、最高やったね。自分の肉体を褒められるっていうかね。あれは超気持ちいいね。超気持ちいいね、あれは。カモン。きつい。さあ、次に落ちるのは誰かしら。このまま行けばもうちょっと新一郎のヘッズアップになるんですが、上のねトトカさんもね、全然今3番手としてねチップを増やしつつあるから超怖いねんな。オールイン来るか。さすがだね。さすが会長。会長のありがとう怖いわ。裏がありそう。いやーこれ打ちたいけど、これ打ち返されたらマジできついち。きついなー。これにコールできるだけのパワーはなー。オールイン合戦しろ。あかんのか。いやーここまで硬いというかね、強者拓也と。何もできんよマジで。おっぽっぽ、これは挑戦しないとね。1対1か。オールイン来るか。会長来ても死ぬで。会長来ても死ぬで。行きましょう会長、お願いします。何か見せて。ザ・ワールド。え、時を止まれ。やばい、ダイヤ1枚。あ、ダイヤ上持たれてる。9しかない。会長つえ。会長我慢強いし、いいね。ちゃんと出たね。ももちが頑張らなあかんようになるやん。さあ俺のターン、ドロー。もう一回、二回連続で来る。そんな奇跡ある。黙ってなさい、黙ってろガキって言うと、スキル挑発や。ドロー、何でも来いや。絶対コールせえへんと思う。多分全員フォールドやと思うな。全員フォールドやと思うねんな。これでオールにしてきたらおもろいけどな。絶対無理やと思う。ですよね。さて、取り替えさんといかんのですよ。もう一回、きつい。いやー、2位からね、一気に4番手に落ちるのは悔しいな。でもあれはね、勝負やからね、引かれたから仕方ない。ザ・ワールドで時を止めれなかったと思う。だが、WS は継続中です。WS はね、最強のスキルなんでね、ももちにとって。超高継続のスキルやからこれは。あとはピンチ救済のベホマズンみたいなスキルが欲しいな。ベホマズンどういうあれやね、あの能力にするかやね。ベホマズン
いや、ベホマズもあかんわ。全員回復するわ、ベホマや。自分だけが回復する。特殊スキル、フォールドしろ、フォールドしろ、フォールドしろて、フォールドしろて、フォールド、フォールド、フォールドです、フォールド、フォールド。打ってきそう、バカモン。黙ってろガキ。うわー、めっちゃ怖い。姿ねー、ふざけんなよ豚玉って。いいスタンプやね。うわーうわーうわー、撃ってこられたら我慢しかない。たった12000。いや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 、それはきつい。失礼しました、無理です。食い合え食い合え食い合え、いけいけ、食い合ってくれ。そうしてくれたらね、もう人数減ってくれた方がいいね。いかんな、いかんな。さあ、このトトカが行くかどうかや。トトカ行け、トトカ行け。いかんのかーい、おい。おい。トトカ行かんのかい。会長にチップあげたんがちょっときついな。強いやつがチップになったらね、それをどうね奪い返すかっていうところが非常に難しくなる。当たり前やけど。だからこそ世界の横澤選手にチップになられたらきついっていうのがあるよね。うわー、今日1回も勝ってない。このハンド来た。まだ打たんとこか。打ってこへんと思うねんな。打ってこへんと思うねん。打ってこへんと思うねんな。うん、打ってこへんよね。うん、まあまあいいでしょう。運ダブル S をめぐって記載すれば継続的力きつい。雨降んの21時4分頃てか、今何時よ、今何時なの、今やん、今から雨なん、明日雨、知らんて、最悪やでそれ。明日雨かよ、想定外。まあ明日は早出勤じゃないからいいわ。明日は、おお久しぶり来たね。打ってこい打ってこい打ってこい。どでかいのは勘弁やけど。無念。もう一発きついか。いやオールインしそう。あ、まだ我慢する。さあドロー。うわー、一番微妙なの来たね。2万。いやー、行ってもよかったんけどな。もう行くよね、2万やったら。いやー、行っとけばチャンス。でもここで俺に飛ばされたりなんかされたら怖いよね。いやー、一番なんやろ、打たれても我慢しなあかんパターンやから、これ逆にいかんでよかったんかもね。最後 25% 引かれへんかったら即死やもんね。まあ12か9落ちたらギャグやけど、いかんで正解やったになるね。ナイスフォールド。お、わざとチェックしたね会長これ。
打たせる気満々。絶対2ペアとかだ。いやー、相手も打たへんよねー。ねえ。いやー、怖えー。このレベル怖えー。マジで。継続的な強メンタルも必要。えぐいわ。頭使いすぎて。やばい。なあ。えぐい、来た。ついに。1人減るか？ 2 人のうちどっちか行ったらおもろいで。ルイン飛んできたらもうこれは圧倒的不利やろ。えぐい。さすが会長。えぐい。でも1枚フラッシュがある。惜しい。惜しい。まだ息絶えるとは。やるね。これはやばいなぁ。水殺してあげるわ、怖すぎる。いやぁ、これ撃ってこられたらマジ我慢やねんな。ああ？チップリからのオールイン。絶対行ったら死ぬからね。この額で良かったと思いましょう。スキル挑発。この化け物め！って獅子神に言うセリフやで。ほんまに。この化け物め！チップ持ちすぎやね。行く！会長オールイン率高えな。いやー、ももちもオールインガンガン打ちたい。いやー、これ打ちたいけどさー。おっと、打ちたいと思ったらまさかの全員。ホールド。オールイン打ったろう思ったのに。本当は打ちたくないけどね。S8 じゃ、S9、S10、S11。そこら辺全員にやられるから。おお！超微妙やけど、行きたい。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 マジで行きたい。これは行きたい。額によるな。打ってこんへんやろ。打ってくんのか。ですよね。さすがだねー。さてさて。カモン。きつい。オールインくんぞ。いやー、飲み込まれんぞ。会長が、あれ、いかんのかーい。会長、そのセリフ使ったら、オールインやと思ってたもん。たまにはこの言葉を使いましょう。絶対中立。きついなー。えぐいで、オールイン率えぐいで。どっかにブラフ、お、行く。絶対中立、会長は絶対エース持ってると思うね。お、キングか。エースでもキングでも今まで、おっと、引く。会長えぐいで、キングでもオールイン行くんや。キングでも、エースハイじゃなくても。強えなぁ。なるほど。会長はキングでもオールインしてくるということだけ情報をもらえただけでもでかい。なるほどね。これ行きたいな。 これ行きたいな。これはちょっとおもろいねんけど。これはウイングからオールイン来たら行くよ。ウイングからオールイン来たら行く。いやー、マジでさ、全員マジで。桃地のレイズ全然来てくれへんやん。いやー、いく。エースある方フリアでエースないでも、おっと。
いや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 、無念すぎる。いやん。いやん、嫌なもん見たね。嫌なもん見た。うわ、しかも。うわ、チップ増やされた。うわ、うわ。嫌なもん見た。嫌なもん見た。超嫌なもん見た。激おこや。おお、その後救済システム。オールイン来い、オールイン来い。オールイン来い、飲み込むぞ。来い、レイズでもいいわ。レイズでもいいわ。ほら。ほら。とどめさしたるわ。黙ってろガキ。無理やろ、無理やろ、無理やろ、どうせ。さあ来いや、来るなら来てみろ。さすがだね、我慢強いね。いやいや、ワンペア減ったら来いよ。ワンペア減ったら来いよ。それやったらこっちピンチやったで。まあまあ、小さいワンペアやってんな。8とかね、8とか9のワンペアやってんやろな。いやー、これでね、会長の次にチップが多い陰狂いキャラがね、上位にいるっていうか、もう1人以外全員陰狂いキャラっていうのもやばいな。しかも全員キャラ違うっていうね。ジャバミユメコがいないのだけちょっとギャグやけど。これ撃ってこられたら超怖いけどな。撃ってこられたら超怖いけど、撃ってこへんな。みんな撃たへんね。会長やったー、久しぶりにやったースタンプやな。いやー、超迷う。我慢、撃ってもよかったんけどね。いけいけ、潰しちゃってくれ。行こうよ、新一郎さん。たまには、たまには勇気を出してよ。いかんのかーい、この四つどもえの膠着状態。いつどもえか、誰が勝つんだよ。え、これ何時スタートした？ 19 時からっていうか、2時間もやってるの。2時間長えな。2時間って、2時間すっぽんぽんの状態で扇風機当たって、うつ伏せの状態でポチポチやってんのかよ。やばいな。2時間。2時間。いやー、きつい。ホールドして、ホールドして。ホールドして。いやー、撃たれ、おー、来たね。さすがに会長もさすがにこれには飛び込まないよね。いやー、これ決着つくんやもんね。でもね、最終的にはすごいよ、このポーカーというゲーム。いやー、うち、いやー、15万のオールイン無視です、無理です。さあ、そろそろプリフロールイン対決したいぞ。どつき合いしたいぞ。さあ、最高のハンドよ、カモン。きつい。さあ、運ダブル S そろそろ使おうぜ。お、そうやねんな。コールしてきたっていうことは、レイズ打ちたきゃ打ちなよっていうね、超臨戦態勢と思ってもいいもんね。お、大人いった、絶対中立。さあ、どちらが勝つ。 ACS えぐいで、何 ?9 会長頑張れ、会長頑張れ、会長頑張れ、ペロコ頑張れ。新一郎も強いけど、ペロコ頑張れ。惜しい。でもまだ死なんよね。うん、会長が瀕死になっちゃった。2人が飛びそう。いやー、ももちはずっと中間キープやね。新一郎が強い。